ばいね。やばいね。ちょっと欠席してくれる？ちょっとでも今日奥さん休みだったけど。あ、そうか。あ、じゃあいいよいいよ。いいだ。あ、いいいい全然でも全然。2、30分でできるよ。え2、30分ぐらいしかできんけどいいよ。ああ、マジで。うん。今ちょっとじゃああれ一回使ってみて。ね。まだまだ全然溜まってないんで。いいよ。ちょっと一旦帰るけん。了解了解。あ、閉めて。忘れたな。20